3番、後は野となれ山となれ。もう、自分が去ってしまう、そこから離れてしまうんだとしたら、もう後はどうでもいい、後は野となれ山となれ、もうその先のことは知りませんよということで、同じ意味のものがをですね、旅の恥は書き捨て、旅先で出会った人、もう二度と会うことはありません、だとしたら、そこで恥を書いたとしてもいいじゃないかと、もうその先会うことがないんだからいいじゃないかと、その場限りの、恥だからいいですよというのが、旅の恥は書き捨て。反対の意味は、けですね。立つ鳥跡を濁さず。たとえもうその場に戻ってこない、もう会わない人とだとしても、立つ鳥跡を濁さず、そこで、悪い印象、悪い状態を残しておくことはしませんよと。しっかりと、綺麗な状態で、飛び立ちましょうという意味ですね。